湘南の方から来ました。非常に今思いっきり開けてもらったんでね、やりづらいったらあれですね。後でみんなの落胆が大きいのでね、困っちゃうなと思っています。で、本当はいつも4人なんです。で、今日ちょっとどうしても都合悪くて、もう本当に、こちらは見て分かるように、弦ですね。で、こちらは安定性弦なんですが、私が一人でビビらなきゃいけないと大変かなと思っています。それで、衣装をまず見ていただくと、始めましょうか。じゃあ後で入れてやろう。はい。じゃあですね、さっきの若手のグループすごいねパワフルでいいなと思って後ろで行かせていただきました。で、ちょっと今日は弦2人だけのですね、2曲弦だけです本当に、邪魔者が入らない世界なので目をつぶってですね、素敵な世界だなっていうふうに思ってもらえればいいと思います。始めましょう。はい。で、1曲目ですね、名曲ですね、君の影になりたいっていうことです。よろしくお願いします。
まりに静かなのでちょっと不安になりながら大丈夫かなと思って、ストリングスの竹っていうのもすごい素敵だなと思って、ケーナとかね3分のゲームいろいろそれも楽しいんですけれども、弦だけでこれだけできるぞという感じがあって、そういう生きがってる感じがなくてですね、自然に弾いてますけども、次がですねマンドリンに変わりますね。さっきのチャランっていうね、このマンドリン同じ弦楽器ですけどやたら弦が多い、ね、調弦するのが大変ですけど、日本の方の曲で「花の僧侶」という曲をね、この衣装の素敵な2人が、弾いてもらえればいいなと思う今日この頃ですね。衣装の素敵な2人がねはい、いただきましょう。ストリングスだけの、曲をやってみました。これもっと聴きたいなという方は表にですね CD があるんですね。数少ないんですけれども何枚かありますので、ぜひよろしかったらお買いください。はい、じゃあ私は何をやってるのか、ただ MC かと思わなきゃいけない。少しはあれかなんかやらなきゃいけないな。今日は気楽に三島観光に来たんですけど、そうはいかない。で、6番、そうです。鳥羽さんっていう方で、サイアンデス、鳥を取ってくれるところですね。名古屋の知ってる方だったら誰でも知ってる方ですね。この、順次、あまり3人でかわいそうだったので、鳥羽さんです。
もできるんですけど、今日は今後先ほどかってさっき食事しながらその何だか短いから先ほどかっていうね、ありがたいなーって言った。やっぱり全然パーカッションが違うんですよね、音がね。で、その上に剣のがあまりうまくないので、みんな抽出されると思うのでこっちをで、曲ですけれども、先ほどあった草薙先生、豊草薙さんという方が今もう皆様ご存知かもしれないから、ちょっとね、お体で頑張っているって話で、私もその中で好きな曲、今日一曲やりたいなと思って、風浪という曲をやったんです。風浪ってどういう字かというと、風の狼と書くんですね。で、先生のイメージで言うと、冬の夜に狼は吠えてる感じですね。ありがとう。ね、ただ、私が吹くと、熊の遠吠えにならないように頑張りたいなと思ってますが、先生のそのイメージがね、少しでも出ればありがたいなと思ってます。で、小林富江さんという方がですね、応援してくれてるだけであって、チラシも作ってくれたんですけど、ぜひね、帰りがけとか、よかったら、私も協力するよって言ってもらってありがたいなと思っております。では、行きましょうか。ちょっと待ってね。時間来るんですね。「
れでですね、この流れでですね、もう一曲、さっき他のグループがやって元気なグループがはっちゃまるというですね、曲を今度おばさんも入れて4人、こちら6人負けるかな。無駄じゃない。ではやらせていただきます。あと1曲です。すみません、次やります。もう1曲目、最後の曲はもう一回サイアンデスさんにご協力いただきたいと思います。あとのお二人どこ行ったか、はい、鈴木さんとそれから井上さん、名古屋さんはもう有名な方でね。来ていただいたんですけど、あまりに3人がショートレームでしたら、そうしようって言ってくれるので助かります。まあね、知ってる人ぞ知るので、私が説明する話なんですよ。で、なんか皆さん知らないかもしれないです。名古屋というとですね、羊羹とか、ウイロとかいろいろありますけど、モレナーダなんですね。あまりのこの日本名古屋といえば、ウイロとモレナーダ。あと名古屋ともありますけどね、とにかくすごい楽しく明るいのは、ね、元気な来るところが多いんで、今日私が仕込んだんじゃないですよ。来てくれたんで、何人かの方が来てくれて、ここでですね、これなんだっていうのをそれをしていただけると準備されている方ですね。はい。
もうそこから出るぞみたいな。で、それの親分である方が今階段を降りて、黒い方が名古屋の仕切りをしている方ですね。有馬さんというね大好きな女性ですけど、彼女は、行くぞって言わないと待ってる女性たちが動かないのでね。はい。じゃあそろそろ行きましょうかね。アドメニータという楽しい曲で終わりたいと思います。名古屋ギロギロ騒音。はい、すみません。名古屋ギロギロ騒音隊との正式な練習でございます。国連と。はい、大丈夫ですね。で、この方が今日はい。行きましょうかね。もう一回ですか。よかったら。勝ってます。
これで着きました。